吉田さん、25話がまた送られてきました。多分これ27話の間違いでしょう。ですので私は28話でお送りしますね、という前置きをもとに。そうですね、ナイト2000に乗るっていうのはただ単に中古のアメ車に乗った、トランズムに乗ったってことじゃなくて、私がね、中学1年生か2年生の頃に、あの車ってものに人格を感じたり、人生やドラマやね、あの少年の頃の夢を感じた、その全てが詰まってると言ってもいいでしょう。で、その時は非現実的だったんですよ。これいつか見たいな、乗りたいな、触りたいな、でもな、無理だろうなっていう風な妄想で終わりました。その憧れがですね、時を経て30数年、今こういう時代になってレプリカっていうのがね、できるようになって、車はもう作られていないけども、それを大事に保存してメンテナンスしてレストアしてね、で、ナイト2000に仕上げる、そのテクノロジーが今情報の力であって、それが、私の目の前に現れたということですよね。あとは私がそれを喉から手が出るほどのその手を出すかどうかだけだったんですよ。もちろん車寄せの人生を送るつもりは私にはないですから、他の体制を整えなければなりませんでした。でも気がついたら他の体制整ってたんですよね。一番大きいのは家が一括で買えたってことですよ。住まいに対しての家賃というランニングコストがゼロというね。じゃあもう一軒家を買う感覚でナイト2000を所有することはできるんじゃないか、思い切ってやりましたね。怖かったですね、さすがに。自分がこの車を所有していいんだろうかとかね、この車本当に自分に扱えるだろうか、いろんな恐怖がありましたけども、いつも通り私は恐怖を感じる前にえいやと動いたわけですよね。で、飛び込んでみるとなんとかなるもんですよ。飛び込んでみるとなんとかしなくちゃって気持ちも出てくるし、あっちこっち調べるっていうね、行動も出てくるんですよ。でもこれね、多分全部準備がパーフェクトになるまで手を出さなかったら、安心とともにね、こういった不安はないけども、でもまた夢うつつのような日々だったでしょうね、躊躇ってものが生まれたでしょうね。で、私の多分ね、特徴っていうのは躊躇しないってことなんですよ。ネットビジネスをやるときにアフィリエイト、ブログアフィリエイト1万個でも作ろうかと思ったら、やっぱりね、ゴーサイン自分に出しているとかね、で、自分自身にもう買うしかないって言ってね、暗示をかけてコメントまで書いて本当に買うみたいなね、自分で自分の背中にゴーサインを出せる、それが私の特徴なんじゃないかなと思うんですよ。ですんで今日もね、 YouTube をたくさん撮ったりね、できるし、失敗をしてね、鼻っ端を折られても、かすり傷なわけですよ。人生ってのはそれこそ毎瞬毎瞬、瞬間瞬間に命をかけて全力で突破するもんだと思いますし、そういう風にしたらね、自分が全力でやり抜いていくと、全力の人がいないんで百戦錬勝できるような気がしますね。そんな腰が引けた人とはね、私と YouTube のアップロード競争して、勝てるのっていうのはもう吉田さん以外考えられないと思います。すぐにね、これにね、収益はどうなんだとか効率はどうなんだっていう話が乗ってきますけど、そうじゃないと。 YouTube をやり続けるって、この一点において突き抜ける、これに付き合える人、伴走できる人は、吉田さんしかいないですね。その他の人はいくら私がけしかけてもやらないですよ。やっても1ヶ月限度、2ヶ月が限度、動画300本500本が限度ですよ。ちょっとね、桁が1つ2つ違うんじゃないかなと。何百本っていうのとはね、もう違いますよね。で、吉田さんがね、今回の選択一つに一点集中しろってこと言ってましたけど、まさにその通りで、一点集中してそれを掴んだら2本目の集中を見つければいいんですよ。私もアフィリエイトをマスターしたからこそ次の分野に行って、今は FX なわけですよね。暗号通貨をやってる時は他の特にね、何にもフォーカスしなかったですから、全てを自分のなんかルーチンにおいて、これ一発でまた柱を作るんだっていう暗号通貨に対しては、これはしっかりと踏み込んでいきましたからね。だからね、なんとなく上がればいいなとか、なんとなく儲かりそうみたいな、そういったマインドとは全然、もう敵じゃないですね、そういうのはね。そのインターネットを使ってビジネスができるっていうのは、本当に素晴らしいのはコストがかかんないってことですよ。私はね、やっぱり金持ちになろうと思った時に店をやるしかないっていうふうな、高度経済成長の名残ですからね、昭和の発想ですから、店をやるしかないと思ったので店をたくさん作りました。20店舗同時に運営しました。それはね、人件費、それから家賃、無理ですよね。1店舗ですら人件費が300万とかね、家賃が100万とかかかるわけですよ。1店舗で400万ですよ、1ヶ月。そんなの、その店舗で毎日10万の、利益を出したって300万じゃないですか。いかないですよね。そういう単純な計算が、私はできなかったかなと。で、気がついてみたら多くの、人が多分これができてないんですよね。ランニングコストが売上上回らなくちゃいけないと。逆だ、売上がランニングコストを上回らなくちゃいけない、しかも粗利が上回らなくちゃいけないと。
で、粗利が上回ったら半分税金というね、どうやっても勝ち目がないんですよ。だから今みたいな情報ビジネスっていうものは、本当に自分の知恵とか経験とか知識っていうものをお金に変えることができて、しかもほとんどのツールはタダなんで、やりまくるしかないですよね。吉田さんが言われたように、従業員を1人雇うと毎月20万から40万かかります。でもインターネットの仕組みを使ったり YouTube を使うと、ずっと無料で文句も言わない365日20時間働いてくれて、しかもそこに出てるのはまさに私自身の言葉なんで、目が行き届くんですよね。従業員っていう他人を雇うと目が行き届かなかったり、不正を働いたりね、お客さんと揉めたり他のスタッフと揉めたりとか、反感をこっちに社長に持たれたりとか、まあ扱えないですよね。だから時代は変わりました。人を雇わなくてよくなったんで、まさにね、一人で稼ぐ、それが成功する、そんな時代になったんではないかなと思います。稼ぐこと、特に稼ぐことについては、一人でやることができなければ、チームでやってもね、なかなか難しいんじゃないかなというふうに私は今捉えてますね。吉田さんがね、このアクセスで3000万とかね、目指せるっていうのは、本当に時代が味方してますし、私に対してもそうですよ。私もね、最初の1年っていうのは、2500万くらいだったかな。やっぱり、ボンボン入金されたわけですよ。一人で2500万、片や赤字の麻雀って2500万はもう横移動ですよ、そういうのをいろいろ感じながらね、もう麻雀店ではもう目が出なかったですよね、楽しかったですけどね。でもやっぱりトータルで考えて、今みたいな一人で何者にも忖度せずにね、 YouTube の発信、いろんな切り口を変えて自分の言いたいことを言える。そして私の言葉を受け取りたい人だけは受け取ってくれて、私の言葉がね、不快に思う人はだんだん去っていく。こんな素晴らしい浄化システムはないですよね。だからまさにこれをするべきです。会社に勤めていると気に入らない人も気に入る人も混ぜこぜで勤めないといけないんで、ある一定の距離感になってきます。嫌な人とも、ある一定の距離近づかないといけない。大好きな人とも一定の距離を置いて節度を守らなければならない。一体自分はどこにあるんやって話になりますよね。で、私はもう今動画の返信とかね、吉田さんから動画来ない来ないなって待ってるわけですよ。で、これが仕事なのかって言ったら、はっきり言って単なる作業ですよ。でも楽しくて肉沸き血躍る作業です。そしてなぜかね、結果的に入金に至るというね、吉田さんが払ってるわけじゃないんですよ。このやり取りを見てる人の誰かが払うんですよね。本当にありがとうございます。ただね、お支払いいただく金額以上の価値を提供してね、その人の問題解決に尽くすことは何度も誓わせていただきますけどもね、一生付き合っていこうと思います。本当にね、私の動画を見ている人が、私の動画を見なくなっても私はね、動画をアップロードし続けてますからね、継続の鬼でこれからも行こうと思います。いってらっしゃい。